何の曲でしょうか。今年選ぶも大いに大河ドラマで盛り上がりましたね。あの曲でフィナーレを飾りたいと思います。セブンのメインテーマでお送りします。これでもかと上げていただきました。ありがとうございました。